fight once again. こんにちは、ケンです。今回はキャンプにやってきました。場所は宮崎県日之影町にある日之影キャンプ村です。If you're leaving, that's fine. Don't forget your pride, 'cause I'm just trying to break this cycle. Are you? Are you?このサーキュレーターはポータル宮崎さんで購入したもので、とても軽く持ち運びも便利です。少なめにしとこうか。あうまい。思ったよりやっぱ早かったね。3時4時ぐらいになるかなと思ってこう落ち着くのが、うわ足りてる。嘘。実はこの日渓流にも行ったのですが、一匹も釣れませんでした。戻ってきたので夕食の準備を始めます。なんかでもらったんだっけ。もちろん。なんか食べ物みたい。あれ消えた。あちゃちゃちゃ。で最初何やったっけ忘れたね、久しぶりすぎて。湯気が出るまでじゃなかったっけ。グツグツ。こっちの方がいいかな。今晩の夕食は焼肉です。箸じゃち
すごいえそのまま。マジでうん。なんでなん？2分ぐらいでいいか。はい。なんか。とりあえず。あ、これ。うん。持ってないのがあれやね。腹も出すのもったいないからね。トムラン書いたらどうやわ。うん。で、うわ、チーズが。挟む前に溶けたらよかったな。うわ、青。あ、卵はほら。